これ今ねお客様がね持ってきてちょっと見てくれって持ってきたんだけどね、これ長年この鉢で作ってね、木は元気よくていいんだけどちょっと根詰まりしてるのね。この葉の出方はねちょっと素直に伸びれないで葉なんだわ、ただそれはそれでね詰まっていいんだけど大体限度なのこれね、そしてね今これちょっとね切ってしまったんだけどね、これは後ろにたくさん枝があったんです、こういうふうに、こうやってね。だけどねそれに養分取られてこういうとこが元気悪いの、それはねこの枝のね養分がね今こっち切ったからね、こっちに移ってくるんです今度は、こういうふうに、こう賑やかになったでしょ、こうやってね、それでもっとこっちも賑やかになる。一番下の枝が一番賑やかだ、元気がいいのは、見た目安定感あるでしょ。そういう説明がなかったらダメなんだ、こうでしょ。だからまだね今度はこの辺ちょっと寂しいでしょ、それ全部ねさっきこれがついてたところに全部こっちにエネルギー取られてたわけ、養分が。それが今度は切ったからこういうとこにいっぱい今度は元気よくなるでしょ。そうするとこういう枝がここにできてくる、こういうふうに。そしてこれもねここら辺が空間あるでしょ、こういうのがスッとここに乗ってくると、こう乗ってくるわけ。そう、将来のことを言ってやんないとさ、いやいやここにですね、ここにも剪定に持ってきて失敗したなって思っちゃうでしょ、こういうふうになりますからね、他に持っていけばよかったって。こういうふうになってくるとなんとなくコンパクトでしょ、それはねこの木を切ったからね。なるほどね、こういうふうになるんですよ、これ切らなかったらね、切らなかったらそこだったんだんなくなってる、ここばっかり大きくなって、ここだんだん痩せてって、下の枝がしまいに枯れてなくなっちゃうの。そのいい例がこれ、これはそのおかげでな、これ枯れちゃったの。あ、そうかい。これ、これね、それなぜ枯れたか、作ったわけでないんだ。違う、これはもともと枝あったんですここに、これはあってもいい枝なんだもん、こういうふうにね、それね、みんなこっちの方にね、全部養分取られてね、そしてここでもって枯れちゃったの。だから黙っとくとこの枝もこういうふうになっていくわけ、それ今取ったからね、今度はこの枝ねますます元気よくなってね、ただやっぱりちょっとねもう5年も6年もこの鉢に入ってるこれ、だからもう根がビンビンになってるしね、でこれこういう木の割に鉢が小さいでしょ、だからいいことはいいんだけど、やっぱりそろそろちょっと鉢をゆったりした鉢に入れてやると、これは木の材料とし材料っていうか盆栽としてはねなかなか古くて味わいのある木になります。これ何万もするね、これ。でも何万もするでしょ、うちだったらね。いや、どこちょっとどこでも何万もするね。うちはちょっと高いからさ何万もするようちは高級品売ってるからね。いや、まずねお客さんこれでね今、説明した通りですから、